おはようございます、サトルです。じゃあ朝ちょっとだけ動きましょう。マットの前で、胸の前で合掌。呼吸鼻から吸って、鼻から吐いて、吸う息両手頭の上合掌。吐く息前屈して、膝曲げていいので両手ついて、ちょっとここキープしましょうか。足ちょっと開けてもいいです。膝曲げてもいいし、前屈ストレッチかかってて腰辛くない人は背骨丸めておへそ見ながら、首の後ろもちょっと長くしながら、で呼吸、吐く息でお尻しゃがみ込んでから頭上に上げて、クラクラ来ないでね、朝なので。で起き上がって、自分の次の数息でもう一回両手頭の上で合掌、仕切り直し。吐く息前屈。じゃあ吸う息、左足後ろ、大きく後ろで後ろの膝と甲をついて起き上がって、足の付け根ストレッチ、反り腰じゃなくて恥骨前で、足の付け根しっかり踏ん張って、足の付け根ストレッチで両腕をダラーンと同時に前後ブラブラーと動かして、ブランブラン、肩周りに血液が巡ります。肩周り、首周り、目の奥まで。今度背泳ぎみたいに大きく動かす。で体ごと動かして、どっかの吸うタイミングで両手頭の上で合掌で、手を合わせた三日月のポーズ、腕のバスケットを肩下げて、目線上で目をキラキラさせて呼吸する。もう一呼吸吸い切ったら、吐く息両手マットで、じゃあもう一回前屈マットの前、2,3 呼吸置きましょうか。遅れた人はゆっくりついてきたらいいです。吸う息、今度右足を後ろ、さっきの逆ね、後ろの膝こうついて起き上がって、足の付け根からストレッチ。ここ焦らずに、こう土台作るのが大事。足の付け根ストレッチ、両腕ブランブラン同時、ふらつく人はしっかりこう足の内股に力入れると安定するかな。しっかり呼吸して、今度背泳ぎ、体ごと背泳ぎ、大きく大きく動かして、じゃあどっか吸うタイミングで両手頭の上で合掌にして、手を合わせた三日月のポーズで、伸びるんだけど下がりながら呼吸。もう一呼吸吸い切ったら、吐く息両手マットで、後ろ足前に揃えて前屈して、吸う息起きて頭の上合掌、吐いて胸の前、二呼吸置いて、もうちょっとだけ動きます。太陽礼拝の B ね。よくわかんない人はチラ見しながらついてきて、深く吐いて、足閉じて、吸う息椅子のポーズ、吐く息前屈、膝曲げていいからおでことすね近づけて、吸う息指だけマットかすねに残して膝伸ばして目線前、手はどっちでもいい。吐く息両足後ろで伏せるとこまで、ゆっくり吐いたらちょうど間に合うぐらい。で吸う息コブラのポーズで、背骨全体がアーチで、吐く息でダウンドッグで、吐き切ったらダウンドッグで、吸う息右足前にして起きて戦士のポーズ、一番こんなポーズ。吐く息両手ついて、また伏せるとこまで、ゆっくり吐いて、吸う息コブラ、吐く息ダウンドッグ。今度逆、吸う息左が前で戦士1、クオリティよりもタイミング、吐く息伏せるとこまで。何のタイミングかっていうと、呼吸のリズム、吸う息コブラ、吐く息ダウンドッグで、ここ3から5呼吸置きましょうか。別に僕より早くてもゆっくりでも、そこはあんまり重要じゃないです。自分の呼吸と合ってればバッチリだから、よく聞きます。今日も呼吸してます、当たり前です。だからよく聞こえます、当たり前です。深く吐いたら、吸う息両足両手の間、これ一歩でもいいし歩いてもいいし、指の前屈目線前、すねでもいい。吐く息膝曲げた前屈をでこすね近づけて、
鈴木椅子のポーズ、膝ピタッと閉じてよく吸って吐いて立って胸の前で合掌、ちょっとそこで呼吸。心臓がドキドキ言ってるからなおさら深い呼吸を送ってください。体が受け取ると心臓のドキドキもまた穏やかに戻ってきます。しっかり立ってる足があって、合わせてる手のひらを感じる感覚もあります。呼吸は好きなだけ続けてください。今日はシャバーサナなしでこれで終わります。いってらっしゃい。